よっしゃ、残すところいただきます。僕なす28日目4日となりましたが、ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。今日も元気にやっていきますか。じゃあ、いや早いね、僕なす、ついに28日目やで。まあとりあえずアイス食べてから今日の予定っていうのは話していこうかなと思うんやけど、今回食べるアイスはこちら、モウの、何これ、エチオピアのモカコーヒー、これ食べてね、今日は元気に僕夏やっていきましょうかい。いや、この僕夏でしか普段アイスとか食べへんかったけど、食べてみると美味しいな。結構溶けてしまってるけど、こちらモウのエチオピアコーヒーいただきます。うん、コーヒーやね。じゃあ今日の予定なんやけど、ひかりちゃんが言うには秘密基地と陽兄ちゃんの家とで昼の診療所、これに行け言うとってんか。でももう一回聞いてみようぜ、なんかね物語が進みそうな気すんねん今日で。やからせやな、港に張られた、まあ、テントに行って、そのままの足でひかりちゃんのところ行って、ほんでまあ陽兄ちゃんの家に向かっていこうか。こう島をぐるっと一周するような感じにしようぜ。なんかね、横須賀であった事件っていうのがそろそろ時効やねんな。あの金塊が盗まれた事件、多分今日か明日あたりが多分時効なんじゃないかな、物語の話を聞いてる限りでは。だからそれを時効が過ぎるまでに多分安田と吉香姉ちゃんが犯人を捕まえに一気に出るっていう話を昨日しちゃったのね。もう今日あたりで多分谷口さん捕まんちゃうかな。もう犯人谷口さんやろ、ここまで来たら。けど何の進展もないままさ、あれやねんな、谷口さん犯人ってことになって捕まんねんな。まずは港に張られたテントやな、そっから行こうぜ。テントある？ちゃんと。もう帰ったとかないよな。え、テントある？おーっとおっと、あったけど安田がおらへん。今度かちゃうんけ。おい安田、おらんか。そもそも今日何曜日？土曜日か。土曜日なんやったら診療所空いてるから。どうした？ちょ、お話聞かせてや。今日ね、言うてもジェットサイダーも全部集めたから上の中に入る必要もないし。またロケットが失敗したみたいだね。そうだよ。とんだ迷惑だよ。何が？とんだ迷惑？うん、もうそろそろ諦めてくれるといいんだけど。あれ、そんなこと言うな。よう兄ちゃん、あんなに頑張ってんのよ。おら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 。それにしてもよく諦めないよな、あのロケット少年。大事やんな、諦めないって。別になんか被害被ってるわけやないし、ええんちゃうの。なんかあったんかもしれんけどな、まあ、うるさいからな、ロケット自体も。そういう考え方もあるのかもしれんけど、俺は応援してるで。よう兄ちゃんがロケット打ち上げてくれるの。言うてもあと4日しかないのに、どうなんやろう。あ、昼の診療所向かっていこうぜ。あ、ひかりちゃんやな。ひかりちゃんに話聞いてからやな、そっちの方が良さそう。よう兄ちゃんの家にも意見言っとったから。お姉ちゃんとよう兄ちゃんが仲良くなったら私は誰と遊べばいいのさ。俺がいるじゃねえかよ。僕は？あ、ダメダメっす。あれ、どうしたの？あ、あんたそんなこと言うんだったら帰るのやめてここに住めばいいじゃない。え、何その遠回しの告白は。ごめんね。ごめん。いや、それはひかりちゃんが正しい気がする。いや、でも確かにな、俺あと4日で帰る。これどう？ジグザグ動きどう？これで拗ねんといてくれへん？ねえ、今日はどこへ行けば面白いか占ってあげようか。お願い。じゃあ今日は6ね。6 1 2 3 4 5 6。何が来る、はい、1と4があるぞ。じゃあその中から好きな数字を選んで。昨日と言ってることは多分違う気がすんねんな。1、あ、4やった。昼の診療所、あ、そうやった。いい昼の診療所、あれやねんな、赤丸がついてて、なんで赤丸ついてんねんって話をしてたんや。いけ、これ陽兄ちゃんの家な。これ陽兄ちゃんの家は昼の診療所行ってからにしようか。夜の公園、夜の公園か。
で最後5番目夕方の船着き場ね。オッケー、夕方の船着き場。今日は夕方の船着き場がおすすめよ。なんだかすごくなってる。なんだかすごいことになってる。何、赤丸ついてないんや。光のおすすめもう一回聞く。いや大丈夫、ありがとう光ちゃん。ほんならまあ昼の診療所向かっていこっか。今何時、確か10時ぐらいやんな。ちょうど向かってったら安田。どうした安田。なんか安田だけ安田さんじゃないねんな俺の中で。何どうしたん。いやねえ君、今日民宿の1号室に泊まってるおじちゃん、うん、見なかった。1号室ってサイモンのことやんな。見てないと思うけど。なんでサイモン。うん、そうか。なんでサイモン。ちゃうやろ、3号室の谷口やろ。あのおじちゃんどこへ行ったんだろうね。知らん。え、サイモンとさ谷口さん間違えてない。おじちゃんやんな。民宿1号室ってサイモンやけど。知らんわそんな。今頃寝とるで。もうちょい探検してからにしようぜ。見に行こうか。蜂にちょっかいかけへんように気をつけてな。しっかり渚さんのとこ向かっていこうぜ。ここやんな。いる？お昼にはちょっと早い？まあいいか。え？明日の日曜もお姉さんはデートなんだ。明日の日曜もデート？なんでって、それじゃ私がデートしちゃおかしいみたいですね。そんなことはないけどさ、誰とデート？誰とデートなの？ヒント、この後意外な展開。この後意外な展開？まさか、おじいちゃん？どうじゃ僕。毎日ちゃんと遊んどるか。あ、ちゃんと遊んでます。そういえばここ数年他の田舎の町では、うん、若者の数が減ってるらしい。あ、これは昨日と同じ会話やんな。え、渚さん誰とデート。船頭さんか。誰とデートなの。ヒント、この後意外な展開。どうなんやろ。ほんじゃあまあヨウ兄ちゃんの家向かっていこうぜ。こっから行くのが一番近いんちゃう、ヨウ兄ちゃんの家行くには。ここ静かなん怖いよな。水のピチャピチャって音だけが鳴ってる。上に上がったらちょうど秘密基地の上側に出ねんな。こっから行くのが一番近いよな、ヨウ兄ちゃんの家。なんか最初にヨウ兄ちゃんの家行ってから昼の診療所向かってってもよかったかもね。あ、どうした？この二人は。ねえ、いつ自分家に帰るの？31日だよ。僕のこと？当たり前じゃん。そうか、9月になったら僕だけいなくなっちゃうんだもんね。寂しいな。俺もいつもさ、夏休みの時だけ、夏休みの時だけっていうか土日もやったけど、おばあちゃん家に帰っててさ、俺だけ帰んのかとか思ってたもんな。なんかさ、その夏休みとか休みの日だけにしか会えへん友達の方が、学校にいた友達なんかよりもめちゃくちゃ仲良かったんけど、それが中学上がってから全く話さなくなって、部活とかやり始めて気がついたらそれになってたもんな。すごい、数学だけ本当に高校生レベルなんだ。まあね。じゃあ、やすこお姉さまに三角関数を教えてくれない？え、それじゃあ立場が逆じゃない？だって私、なんだかちんぷんかんぷんなんだもん。あれ、この話って聞いたっけ？まあいいや、お安いご用だよ。まず、サイン式は自然界に存在するあらゆる波動の元になる形なんだ。これも話も聞いたよな。どういうこと？あれ、ヨウ兄ちゃんの家に行けって言うから、なんかあんのかと思ったけど。これはね、自然を注意深く観察していれば特になるわけやないんやな。そこら中に記されていることなんだけどね。展開はなしか。ヨウ兄ちゃんちゃんとロケット作ってんかな。これやんな、次飛ばす予定のロケット。31までそんなに時間ないで。飛ばしてくれへんとどうなるか分からへんもんね。
今日は特に進展なしか。なんか28日目にして何かあんのかなって思ったけど、全然何もあらへんかったわ。いやでもさ、言われてみれば今日谷口さん見てないな。谷口さん見てないっていうか、あんまり家の中冒険したわけじゃないけど、ちょい夕方、え、どうした？なんでそんな疲れてんの？ねえ、小学生。はいはい。産後室の谷口のおじさん見なかったかな？うわー、探してる、うん、見てないよ。見てないよ。うん。じゃあ、もし見かけたらお姉さんに教えてくれないかな？わかった。あ、ついに焦り出したな。時効が迫ってるからってことやもんな、これ。でもお姉ちゃん、それじゃまるでドラマの刑事さんみたいだよ。刑事さんなんやって。おお、こんなところにいた、よしか姉ちゃん。めちゃくちゃ探してはるやん。多分ここら辺には谷口さんおらへんで。もう帰ったんちゃう？あ、炭焼き小屋の狼じじいもおらへんやん。どないしたみんな。こんなとこまで逃げてきたん、谷口さん。元気やね。あれ、1号室と3号室間違えとるけど、安田。大丈夫？そこら辺。ちゃんと情報の整理できてる？二人とも。絶対入れ違いあるよね、これ。まさか安田ずっとサイモン追いかけてた可能性ない、これ。谷口さん探しに行ってみる？あと、どれくらいある？ 30 分くらいあるんやないかな。ほんでまあ、夕方の船着き場にさえ行ってまえばいいから、お父さん。どんなの？僕ちゃん、そろそろ夏休み終わるね。ああ、そうだね。なんだか悲しいね。お父さんもそろそろ働きになった？うん、おじちゃんが小さい頃って、戦争の最中だったからかな。夏休みが終わった頃の記憶ってねえんだよな。探しに行こうぜ、谷口さん。男湯おるんちゃん。なんか昨日さ、一緒に入ったよね、谷口さんと。おる？おらんわ。どこ行きたあいつ。マジで見つからんやん。夕方になってもいい日ってことは、相当変なとこいるはずやんな。あ、わかった。え、これもしかして船着き場にいるんちゃん。船着き場から逃げようとしてる。もしかして事故やもんな。怪しすぎやろ。じゃ、船着き場行こうぜ。絶対いる、これ。サイモン？サイモン！どう？調子。アポロ宇宙船から見える地球の夜の部分で、こいつは相変わらずやな。もしかしたら安田は勘違いするかもしれんけど。日本海のイカ釣り漁船らしいよ。もう一回。今、夕日に照らされて光り輝くこの海辺の色は、あの宇宙船の窓からどんな色に見えてるのかな。まだ谷口がいるからどす黒色に見えてるかもしれん。中和されてそうよね。いる？谷口さん。夕方の船着き場ってここのことやんな。ただここって海岸沿いやもんね。夕方どう？谷口さんおった？ねえお兄ちゃん、船の仕事って毎日やってて飽きないの？飽きない飽きない。陸みたいに渋滞も起きないし、暑い日だって海の上に出たら涼しいぞ。多分船とか一生運転する機会ないやろけど。会社から無線が入って夕方の出航を遅らせるように言われたんだけど。お、一体何があったんだろう。それは間違いない。来るぞ谷口が。谷口がもう会わんからさ、呼び捨てにしてもいいよな。谷口さんが。渚っち、今日は船が出るのが遅れるそうよ。あ、やからここで時間潰してんのか。何が起きたのかしら。何が起きたのかしら。わかるぜ、谷口がな。全員集合が始まっちゃうんだけど。あ、8時だよ、全員集合か。今でもやってんのかな、あの番組って。どうなんやろ。それよりもこっからどうしたらいいんやろ。遅れてんのは知ってるけど、ちょっと占い師に聞いてみるか。 100% 当たる占い師。ね、今日はどこへ行けば面白いか占ってあげようか。うん。じゃあ関係ない。4番昼の診療所で、これやんな、夕方の船着き場。なんだかすごいことになってるみたいって言うけど、これでも赤丸されてないもんな。怪しくない？赤丸されてないってことは別に大したイベントじゃないのかな。それとも晩御飯クイズが始まるタイミングでなんか事件の真相が解き明かされるのか。
どうなんやろ。まあええか、一旦帰るか。どうする、もう一回船着き場行ってみる。でもここら辺にいるだけでさ、谷口さん割と出てきそうじゃん。そんなことないかな。これで、え、飯だぜっつってさ、お父さん来たらそれはそれで興ざめよね。どう、谷口さんいる？あ、さてと、腹減ったろ、晩飯の時間だぜ。興ざめなんだが。あ、どうした？僕くん、あのね、うん、あのおじちゃん、やっぱり捕まっちゃったみたいだよ。そんなに？行こう行こう行こう。お母さんやっぱりずっと監視してたんか、上に。あ、僕転んだ、尻もついちゃった。はぁ、あれ、おじちゃんどうしたの。悪いことしてたんか。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ご飯の味覚えてないな。え、こっからどうしたらいいの俺。何の進展もないまま終わったけど。夜の公園言うてただよな。いや、夜の公園は多分安子姉ちゃんと陽兄ちゃんがただイチャイチャしてるだけやから、やっぱり捕まったんだってって言うけど、何も知らんまま捕まったくない。あのお客さんいい人だったのに、うん、金塊強盗の犯人だったんだって。でも金塊はさ、おばちゃん、ヨシカちゃんにもびっくりしちゃった。あれ、なんで女子大生もおじちゃんと一緒に船に乗って帰っちゃったの。もう帰ったん、ヨシカ姉ちゃんも。なんなんこのお話の展開が全然読めへんけど。今日の晩ご飯はシーフードシチューに、うん、おき揚げと、あ、美味しそう、おばちゃんが大好きな豚の冷しゃぶでした。そんなん言われたらシチュー食べたくなってきたわ。あ、お父さんもいい日。待って、お父さんが、いつもこの時間になったら寝てるお父さんがいないけど、まあさすがにあんな事件があった後やとお父さんも外にいんのかな。いや、ここにもおらへんぞ。どこ行った。夜の公園向かっていこっか。おった、安田のテントどこ行ったんやろな。あんのかな、あの客。うん、そうか、犯人だったのか。金塊強盗事件、でも金塊強盗事件って言うけど、金塊自体はさあったやんな。捨てたんかな一回。ん、どんな気持ちなんやろ。俺もあの金塊があったらビールいっぱい飲めんのになっていう気持ちなんやろな。あれ、さすがに帰った？帰ってる！なんてやつ！もうちょっとお話ししとけばよかったな。こんな簡単に帰ってしまうんや、二人とも。てかさ、安子ちゃんもさ、もう帰ってまうやんな。あと4日したら。この二人の関係はどうなんやろ。ベガ、なんて明るい星なんだろう。あの星だけはどこにいてもすぐに見つけられるよね。うん、それにしても七夕の織姫が夏の夜空で一番目立つ星だなんて、ウーマンリームのご時世としてはなんだかちょっと面白いよね。そうね。あと目を凝らしてよく見てみると左右に二つの星があるのよね。そうそう、七夕の子供って呼ばれてるんだってさ。彦星と織姫との子供ってわけ。うん、それに肉眼では見えないけど、さらにそれぞれ2つに分かれてるらしいよ。それだけ子供や孫がたくさんいたら、年に一度しか会えなくても織姫は寂しくないわね。なんだっけ、これさ、真相が明らかになってさ、年に一度って人間の感覚やったら、まあ、365日年に1回やったらまあ会えても100回ぐらいやろってなるけど、織姫と彦星の1年って別に人間でいうところの1週間とか2週間ぐらいらしいねんな。
やから一年に一度でもそんなにロマンチックじゃないらしい。聞いた噂によれば。え、でも彦星は一人きりだろ。きっと彼は寂しいんだと思うよ。それだけか。ひかりちゃん、明日の予定聞かせてくれ。なんか今日ひかりちゃんとしか会話してないな。ねえ、明日はどこへ行けば面白いか占ってあげようか。頼みます。じゃあ今日は4ね。4、1、2、3、4。てかさ、なぎささんとの会話どうなったやろ。じゃあこの中から好きな数字を選んで。なぎささんの彼氏は誰なのか。これか。よお兄ちゃんの家。またよお兄ちゃんの家。これでもよお兄ちゃんの家もそうやけど、どう、参考になったかな。なぎささんのところ来い、出てこい。秘密基地はまあいいか。秘密基地はいいな。狼じじいの炭焼き小屋、これ行こうか。狼じじいの炭焼き小屋、最後5番目、防波堤の先っちょ。これあれやんな、多分おじいちゃんがいるだけやんな。日曜日やから。はいはい。日曜日って診療所が休みやねんか。やからおじいちゃんがいつも釣りしとんねんけど、多分そのお話なんじゃないか。僕帰るんだみたいな。そういえば今日あれやってないやん、肩叩きしてないやん。待って、なんか詰まってる詰まってる詰まってる、僕詰まってる。僕あともうちょっとで帰っちゃうんだ。おじいちゃん。ねえ、じいちゃんの奥さんってここで生まれた人だって聞いたけど。おじいちゃんの奥さんの話来た。そうじゃ、この場所で生まれたのじゃ。家自体はわしの息子の代になってから建て替えたのじゃが、以前は太いヒノキの大黒柱が黒く光っているような昔ながらの屋敷じゃった。そうなんだ。まあ今でも王子と変わらずあるのは庭の夏みかんの木くらいじゃの。あ、言ってたね、お盆の時にみかんがんたらかんたらっつって。今でも時々夢に出てくるのじゃ。この時期になったら特に出てくるやろな。最初に足を踏み入れた時のことや、そして嫁にもらうために父に頭を下げに来た時のことが。いいお話やな。だいぶ苦労したやろな、おじいちゃんも。で、やすこちゃんはこっちにいないから。で、夜やから診療所の方にも行っても意味ないし。帰るか。確かね、帰り下にたけしとしげるがおったはずやから、そのたけしとしげると会話して、ほんでまああれ行こうぜ。まさかあのおじちゃんが捕まっちゃうなんて。一体どうしたんだろう。え、金塊のことは知らんかった。そういえば、ヨシカ姉ちゃんってさ、うん、え、女子大生がどうかしたの。え、いや、なんでもない。シゲルはやっぱり捕まったんだとか言ってたけど、捕まった理由までは知らんかってんな。怪しいなーって思ってたぐらいなんかな。多分ヨシカ姉ちゃんとかがあんまり近づいちゃダメだよって言ってたんかもしれへんな。でも帰っちゃったね、ヨシカ姉ちゃんも安田も。ってことは、あとの3日間何すんのやろ。ま、うん、任せな。今日は肩叩きしてやろう。お小遣い最近少なかったからな。よっしゃ、終わり。ありがとう、10円ゲット。今いくらある？だいぶ持ってんじゃん。130円も持ってるわ。なんか買おうぜ。どう頑張っても戦艦ヤマトのプラモデルは買えへんからさ、せめてお菓子買いたいよな。何買う？今やったら何でも買えるで。何ある？普通の牛乳とコーヒー牛乳しかない。普通の牛乳とコーヒー牛乳も売るのに結構な許可いるらしいな。バニラアイス、バニラアイス食いて。卵アイスも捨てがてえな。クリームって何？一回買ってみようか。クリームって何やろ。クリーム、クリームって呼んでるけど、よく見りゃ違う名前だよ。食べる。晩ご飯の後に食べる。ん？特になんもない？は？大人になったらお腹いっぱい食べたいな。あー、そういう夢あるよね。なんかヤクルトを一気飲みみたいな。ものすっごい罪悪感あるけど。
確かにそれは子供の頃の夢やったかなと言ったところで、今日が28日目、こんなもんで寝ましょうか。あとどれくらい、1時間あんのか。いやまあでもやれることは全部やったよな、やったはず。大丈夫、よし寝ましょう。明日からね、何をしたらいいのか分からへんねんけど、まあそれは明日になってのお楽しみということで、絵日記書いて寝ましょうか。それにしても渚さんの話どうなんやろな、もう全然わからんまま終わってしまったけど、なんかストーリー見逃してるとかないわな、さすがに。まあいいや、明日に回します。おやすみなさい。よしか姉ちゃんとテントのお兄ちゃん、そして谷口のおじちゃんも、一体何が起きたの。まあ僕はね、そのまま何も知らないままの方がいいと思うよ。おやすみ。